首位打者。首位打者とは、規定打席に達した打者の中で打率が最も高い選手に与えられるものです。もちろん首位打者を獲得すること自体すごいことですが、その中でも全試合に出場、ひいてはフルイニング出場しての首位打者獲得はより称えられるべきでしょう。今回はフルイニング出場を果たして首位打者を獲得した選手を打率ごとのランキング形式で紹介したいと思います。ちなみにプロ野球の長い歴史の中でわずか6人しか成し遂げていません。秋山翔吾。まずは第6位、日本が誇る安打製造機こと秋山翔吾選手です。埼玉西武ライオンズに在籍してフルイニング出場した2017年に打率3割2分2厘を記録し、首位打者に輝いています。また秋山選手が2015年シーズンで放った216本のヒットは今でも NPB における最多安打記録です。2010年のドラフト3位で八戸学院大学からプロ入りした秋山選手はルーキーイヤーから出場機会を多く獲得します。1年目、打撃こそ苦しんだものの、自慢の足と強肩を生かしセンターでレギュラーの座をつかみました。秋山選手の武器といえば俊足と強肩に加えて、広角に長打並びに単打を打ち分ける技術の高さと言えるでしょう。そして忘れてはいけないのが、なんといっても体の強さです。2014年のシーズン終盤からメジャーに移籍する2019年シーズン終了まで739試合連続フルイニング出場を果たしました。この記録は広島や阪神で活躍した鉄人の愛称で知られる金本智明氏に次ぐ NPB 歴代2位を誇ります。まさに2017年の首位打者獲得は複数年にわたってフルイニング出場を続ける中でのタイトル獲得でした。2020年メジャーに挑戦したことに伴って自身の記録が途絶えることとなりましたが、もし日本球界でプレーし続けていれば金本氏の記録に立ち向かえたかもしれませんね。とはいえ金本氏は1492試合連続フルイニング出場ということで、秋山選手の倍近い記録を持っています。メジャーでの秋山選手の飛躍にも期待したいですね。松井秀喜。続いて第5位、ゴジラの愛称で世界を股にかけ活躍した松井秀喜氏です。松井氏はジャイアンツに在籍した2001年にフルイニング出場をして打率3割3分3厘で首位打者を獲得しています。ちなみに同年のシーズンに放ったホームランは36本と立派な数字ではあるものの、ホームラン王を逃すなど自身にとっては不本意なものでした。松井氏は後に2001年を振り返って、首位打者を取ったけど打撃は最後まで狂ったままだったと語っています。自分の納得のいく打撃ができなくてもフルイニング出場し首位打者を獲得するあたりはさすがとしか言いようがありませんよね。松井氏は1992年のドラフト1位で星稜高校からプロ入りし、高卒1年目から11本のホームランを放ちました。以降2002年までのニューヨークヤンキースに移籍するまでの10年間2桁ホームランを記録し続けます。ヤンキースでも1年目から非凡な才能を発揮し、チームの勝利に大きく貢献。2009年にはワールドシリーズ MVP を獲得しました。日本で規格外のパワーを誇った長距離砲ですが、メジャーでは自らを中距離打者であると客観視していました。日米通算で放ったホームランは507本であり、あの落合博満氏に次ぐ第7位の記録を持っています。しかし松井氏がホームラン以上に重要視していたのが連続試合出場です。日本で1250試合連続出場した後、アメリカでは1年目から518試合と、遠いところから来てくれるファンのためにと日米通算1768試合連続出場を果たしました。この思いがあったからこそフルイニング出場での首位打者獲得にも至ったに違いありませんね。長谷川優也。続いて第4位、2021年限りで現役を退いた長谷川優也氏です。長谷川氏は2013年にフルイニング出場をして打率3割4分1厘で首位打者を獲得しています。ちなみに2022年シーズンは一軍打撃コーチとしてユニフォームを着続けますので、第2の長谷川選手を育成してくれることでしょう。長谷川氏は2006年の大学生社会人ドラフトの5巡目で福岡ソフトバンクホークスに入団しています。才能が開花したのは2009年、3年目のことでした。143試合に出場して打率3割1分2厘と高打率をマークし、不動の地位を確立していきます。参考ですが2009年の公式戦は144試合であったので全試合出場とはなりませんでした。出場を逃した試合は開幕戦ということで、確約されたレギュラーではなかったことを考えると
致し方ないのかもしれませんね。そしてレギュラーとして活躍し続け、2013年にフルイニング出場の末に首位打者を獲得しました。ちなみに2013年は長谷川氏がフルイニング出場、ひいては全試合出場した唯一のシーズンとなっています。長谷川氏はタイトルを獲得したことについて聞かれると、ずっと順位を争っていて緊張感のある中でチームが勝つことだけを考えてプレーをしていましたとコメントを残しました。ちなみに首位打者と合わせて最多安打のタイトルも獲得しており、チームのためにという精神でヒットを積み重ねた結果のタイトル獲得であったと言えますね。イチロー。続いて第3位、秋山選手が日本の安打製造機であれば、こちらは世界のヒットメーカーことイチロー氏です。1995年シーズン、フルイニング出場を果たして打率3割4分2厘を記録して首位打者を獲得しています。1994年に次いで2年連続での首位打者のタイトルで、この後もメジャーに移籍するまでの7年間首位打者を獲得し続けました。ちなみにもちろん7年連続首位打者を達成した打者は日本球界でイチロー氏たった一人。メジャー1年目も首位打者に輝いているので、日米合わせると8年連続となりました。イチロー氏に次ぐ連続首位打者記録を持つのが張本勲氏で、4年連続の獲得です。日本で輝かしい活躍を見せたイチロー氏ですが、1991年に愛工大名電高校からドラフト4位でオリックスブルーウェーブ入りを果たします。世界を股にかけたスターでも入団 1,2 年目は困難の連続。1軍での活躍とはならず2軍暮らしを強いられ、2軍の天才打者として名を馳せました。しかしそこでイチロー氏の象徴ともいえる振り子打法を2軍打撃コーチである河村健一郎氏と作り上げます。3年目に入り、監督に扇明氏が就任すると、登録名を鈴木一郎から一郎に変更して才能を開花させました。一郎氏の話をしだすと何本もの動画になるので、ここまでにとどめて次に参りたいと思います。王貞治。続いて第2位、世界の王こと王貞治氏です。王氏は1969年シーズンにフルイニング出場を果たし、打率3割4分5厘を記録して首位打者に輝きました。王氏といえばプロ通算868本のホームランを放ち、世界のホームラン王に君臨しています。皆さんの印象としても王氏の代名詞はホームランではないでしょうか。確かにホームランが目立っていますが、実はリーディングヒッターでもあるのです。王氏は早稲田実業高校から1959年に読売ジャイアンツ入りを果たしました。ルーキーイヤーこそ不発でしたが、2年目から引退する1980年までレギュラーとしての立ち位置を守り続けます。そして4年目、花が開いた要因となったことこそが一本足打法への挑戦です。荒川博コーチがバックスイングに入る指導が遅いから打つときにバットの出が遅れるんだ、こんな感じで一本足で打ったらどうだと試してみることになりました。王氏もこれならタイミング遅れずに打てそうですと実感を持ちます。そうして誕生したのが代名詞ともいえる一本足打法です。ピンクレディのサウスポーにも出てくるほどで、王氏の一本足打法は野球ファン以外からも愛されるものとなりました。西岡剛。そしてお待ちかねの第1位は西岡剛選手です。西岡選手は2010年シーズンにフルイニング出場を果たし、打率3割4分6厘を記録して首位打者に輝きました。2002年のドラフト1位で大阪桐蔭高校から千葉ロッテマリーンズ入りを果たした西岡選手。西岡選手に対してスイッチヒッターという印象を持つファンの方は多いかもしれませんが、プロ入り2年目の2004年に高橋義彦氏の勧めで左打者から両打ちに変更を遂げました。3年目には盗塁王を獲得するなどして不動のレギュラーの座を手にします。その後 WBC 日本代表などに選出され、金メダル獲得に大きく貢献するなど球界を代表する選手となっていきました。西岡選手が全試合出場したのは首位打者を獲得した2010年が唯一となっていて、先日した長谷川選手と同じく1年のみです。今回紹介した6人の選手のうち、長谷川氏と西岡選手に限っては常に怪我と隣り合わせのプロ野球生活であったと言えるかもしれませんね。首位打者を獲得した西岡選手はシーズン通してこういう成績を残せたのは嬉しいと喜びをあらわにしました。そして千葉ロッテの2010年といえば史上最大の下克上が印象ではないでしょうか。
シーズン3位からクライマックスシリーズを勝ち抜き、日本一まで上り詰めました。その後、ミネソタツインズでプレーし、帰国後は阪神タイガースで活躍をします。2019年からは独立リーグの栃木ゴールデンブレーブスでプレー。くしくも西岡選手とともに二遊間を守ったのは川崎宗則選手ということで、 WBC 世界一の二遊間コンビ再来となりました。西岡選手は、小さい頃は楽しかったのに、仕事になった途端野球が辛くなる、仕事だから仕方ないけど野球って本来楽しいもんやから、と独立リーグで野球本来の魅力を発信してきました。そしてこの度、西岡選手は九州アジアリーグに属する福岡北九州フェニックスの選手兼監督に就任することとなります。ちなみに球団オーナーはホリエモンこと堀江貴文氏ということで、話題性たっぷりです。監督就任会見では、早く独立リーグの中でも家族を持ってでも仕事として野球ができるリーグ、せめて40万50万と稼げるリーグに発展していけばいいなと思っています、と今後の野球界発展に尽力する決意を見せました。独立リーグにもさらなる注目をしていきたいと思います。ということで、今回は全試合フルイニング出場での首位打者ランキングについてご紹介しました。基本的にこのような記録の達成には、実力はもちろんのこと、怪我をしないということが本当に重要だと感じますね。2022年シーズンはフルイニング出場での首位打者が誕生するのか注目をしたいと思います。それでは本日は最後までご視聴いただきましてありがとうございました。このチャンネルでは野球に関するテーマをコツコツ投稿していきますので、よろしければ高評価やチャンネル登録をいただけると大変嬉しいです。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。